こんにちは、メルです。この度、でかい焚き火台を買いました。キャプテンスタックバーベキューコンロ5242円です。なぜ大きいのを買ったかというと、単純に薪を丸々入れたかっただけです。設営は簡単な組み立てで、この焚き火台収納袋がついててね、嬉しかったです。燃えろよ燃えろよ炎よ燃えろ。この度ね、なんか便利そうな机も買いました。キャプテンスタックバーベキュー用テーブル6027円です。そのうち友達とキャンプする時にも使えるかなって思って買っちゃいました。
売店でいい感じに2合の米が売っていました。超高級米。2合で300円です。チキン焼いていこうかな。こちらハサモッカというクッキングマシーンでございます。イワノっていう日本の会社の商品なんですけど、なんかすっごいアメリカ調で面白い説明が書いてありました。今日は鶏肉を挟ました。めっちゃ美味しそうやん。何これ。すごっ。2枚近い。すごっ。何これ。すごい。ご飯かな。
でっかい焚き火台、やっぱり楽でしたね。割り木が丸々入って。けどさすがに机と合わせると大きすぎるんで、もう隣のバーベキュー少年たちにあげたいぐらいでした。次回は100均で500円のなんだか噂のバーベキューコンロを使ってみたいと思います。絶対見てくれよな。チャンネル登録もよろしくな。